ユルキルラン、リンコ城が言っていた通り、まさに遊園地のようです。花香さんは遊園地がお好きですよね。え、ブログでもたびたび行かれていることを書かれています。ああ、そうだね、花香、遊園地大好き。私は花香さんのことなら何でも知っておりますよ。ライブも全部参加してくれるしね。ライブの後の握手会でダメだったところとか指摘してくれるの。ねっ、これからよろしくね。岡刑事、気合を入れさせていただきます。 We love 花香。花香もみんなのこと。いつものコール&レスポンスですな。ねっ。でもこのアイドル活動も、私は囚人、有罪判決を受けて服役中。ごめんね、お母さんが応援してくれてたのに。花香さんは冤罪です。 We love 花香。お母さん、これは私たちの合言葉です。このコールがあり、私が花香さんを応援する心は絶対です。ありがとう。おお、花香さん、泣き顔も麗しいですが、私の激推しアイドル、彼女は殺人でも、それは冤罪だ。アイドルとしては終わりかもしれない。でも花香さんは裁判でも主張したように、そんなこと許されていいはずがない。悶々としていた私に訪れたケーキ、それがゆるキルランドだ。さっき大広間でビンコ嬢がした説明によれば、優勝すれば執行人である私の願い、私たちのチームは優勝する。優勝して危険もあるかもしれないが、そんなこと。でもどうしてこんなことになっちゃったのかな。あんな写真どっから出てきたんだろう。ああ、例のゆるキル。おお、ビンコ嬢。おやおや、花香さん、目を晴らしてどうされる。ううん、そうですか。ではビンビンしてまいりましょう。まもなくこのゆるキルトレインは、ま、田中さん、行きましょう。うん、すっごい建物だね。壮観ですね。小さな部屋がいくつも連なっていて、ところどころに植物が生えていますな。不気味。こちらが今回のアトラクションである。ほら、お化け屋敷ってこと。花香、怖いのは苦手なの。ねっ。花香さん、この丘をお忘れではありませんか。どんなものが現れようが、私の後ろに隠れていてください。丘さん、こう見えても私はオタク狩りを仕掛けてきたヤンキー数名を撃退したこともあるので。あ、丘さん、すごい体さばき。全然強そうには見えませんけどね。へっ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 ヤンキーは引き下がっていった。笑いながら、ものすごく息が上がってますね。それにお化け屋敷であれば、せいぜい驚かせる程度でしょう。花香さん史上最大かつ最高のファンである岡圭一にお任せあれです。うん、頼りにしてるね。さあさあ、早速中に入りましょう。殺風景な場所ですな。外からの見た目の割に、ご安心くださいな。正面の扉をくぐれば、ビンビン来ますね。ずっと気になってたんだけど、どうしてビンコさんは、花香さん、はしたない言葉を口にしてはいけませんぞ。あー、ごめんなさい。ホラーマンションの
ルールを説明します。ゲームみたいなことをするの？ええ、とでも扉をくぐったら順番に一つずつ巡っていくことになりますが、それぞれの部屋にはお二人の進行を妨害する装置が待ち受けています。めめ、それはどのようなものですかな？入ってからのおた、まあ強いて言えば簡単な謎解きだと思って。謎解きか、花香さんは算数が苦手ですからね。もう岡さん、花香のこと何でも知ってるからってそれは秘密だぞ。岡さんのこととっても頼りにしてるからね。お任せあれですぞ。何でもいいですけど、お二人で協力して乗り越えてくださいね。見事最後の部屋をクリアすれば。ですが一つ注意です。それぞれの部屋の探索にあまり時間をかけていると、かけているとこのメーターがゼロになり、ビンビン来ますね。何それ、怖い。にゃは、花香さん安心してください。そうなの？本当に殺人鬼が追いかけてくるわけがないではありませんか。まあ何が来ようとも、こへん、花香さんのことは何があっても守ります。お母さんかっこいい。なんだかお二人はなるべく早く各部屋を踏破してくださいね。それでは張り切ってまいりましょう。ホラーマンションスタートです。行きましょう。うん、入ってきた扉が閉まっちゃったよ。落ち着いてください。よくある怖がらせ方に過ぎませぬ。あ、岡さん部屋を見て。めめ、ライブハウス。ここってもしかして、花香さんの主戦場である東京アイドルステージとそっくりで。再現してるの？本当に東京アイドルステージにいるみたい。岡さんはいつも客席の一番後ろで。私はオタ芸の類は卒業しましたから、それも花香さんのステージに集中するために他なりませぬ。いつもライブの後はデビューしてくれるもんね。オタ芸をしているファンたちにはできませぬよ。めめ、花香さん、正面のモニターに何か映っておりますぞ。え、これは花香のライブ映像じゃない。みんな、わー、ライブに来てくれてありがとう。後ろで見ている私も映っておりますな。こんなものいつ撮影していたんでしょうか。けしからん、ライブは撮影厳禁ですぞ。今年のクリスマスライブの時のやつだね。撮影が入るなんて聞いてなかったけど。しかしそれにしてもちょっと声の調子は良くなかったですが、それでも踊りは数回のミスを除けばバッチリ、総じてパフォーマンスとしては良かったですな。ねっ、うん、それにしてもお母さんよく覚えてるね。当然、はなかさんのことならなんて言っても私は一輪はなかファンクラブ会員ナンバー1の男ですからね。長いこと応援してくれてありがとう。でもこの頃は楽しかったな。毎週のライブに一生懸命で、練習もたくさんして、ブログもうあの頃には戻れないのかな。戻る必要なんてありませぬぞ。え、花香知ってる。じゃあ一緒に行ってくれるかな。花香、みんなと一緒なら絶対に実現できると思うな。戻る必要なんてない。なぜなら花香さんの目指す道はただ一つ。せーの、トップアイドルになる。トップアイドルになる。すぐそばで花香さんを見て花香さんと話せる。でもあなたの夢は一番のアイドルになること。花香さんはこんな小さなライブハウスに収まるような人じゃありません。花香さんに似合うのは巨大コンサートホール、3万人の観客、ライブ全国集計、万雷の拍手、花香さんの笑顔。お母さん。めめ、花香さん泣いておられる。ううん、そうだよね。花香の夢はトップアイドルになること。こんなところでくじけてられない。
何を犠牲にしたっていい。そういう気持ちで、花香。その位置です。頑張りましょう。しからば、とっととこんなアトラクションを突破しなければなりませぬな。謎解きというなら、まずはくまなく探索してみることが重要でしょう。すごい、ヨカさん、謎解きが得意なんだね。ねっほー。普通のペットボトルに入った水です。ライブだとよく置いてあるよね。アナカさん、喉が渇いていませんか。え、いや、アナカは大丈夫。そうですか。では、汗をかいておりましたから。そんなの飲んで大丈夫。何です。え、だって怖いじゃん。元から置いてあったやつだし。それもそうですな。そ後で飲みたいので残しておきましょう。置いてありますな。ライブだとここに曲順とか宣伝用のカンペが書いてあったりするんだよね。どれどれ。ま、私はこれまでのライブの曲順は全て把握していますから、未発表だったとしても予測することができる。記号が書いてある。さっぱりわかりません。水と T シャツ、タオル。水はあったけど T シャツとタオルはどこにもないよ。そうですね。ひとまず覚えておいて他を回りましょう。マイクスタンドだね。見たところ普通です。これ花香のマイクスタンド。花柄のマイクスタンド。まさか運営している人たちが持ってきたの。そのようです。使用感を見るに偽物ではありませんが。何それ、怖い。それにしてもしばらくライブはありませんでしたから、これまでこのマイクスタンドから数々の名曲ね。そんなこと言ってる場合じゃないよ。ペンライトですよ。ライブ中にお客さんがこれを振ってくれるんだよね。ステージ上で見ると私はこういうものを振るのは卒業しましたがね。それにしてもこのペンライトは変。どこが変なの。光っていません。それにスイッチが見当たらないのですよ。不良品ってことかな。いえ、もしかすると何かつける方法があるかもしれません。例えば別のスイッチがあるとか、ブレーカー、何かあるかもしれません。ブレーカーを落としましょう。真っ暗になっちゃうよね。ご安心ください。花香さんにはこの岡圭一がついています。参ります。真っ暗になっちゃったよ。岡さん、早くブレーカーを上げて。待ってください。あそこぼんやりと光っています。それがどうしたの。これはさっきのペンライトですね。3本だけが光っています。それがどうしたの。まだわかりません。ですが覚えておきましょう。とにかくブレーカーを上げて。ねっはっは。花香さんは怖がりですな。ロッカーだね。鍵のところにはボタンがあるよ。ねっはっ。この岡圭一。本当。はい、この丘にお任せください。開いた。すごい、丘さん。ねこんなものこの丘圭一にかかれば造作もありません。早速開けてみようよ。おっと、下がってください。どうして。何かの罠が仕掛けてあったら大変ですからね。ご安心を。お母さん、開けますよ。これはどうしたの。ファンクラブ限定グッズの花香さん T シャツと花香さんタオルのセットではありませんか。ねはー、これは貴重品ですよ。ま、私は20セット持ってますからね。花香さん、聞いてます。これが謎解きに何の関係があるんだろう。ねはっ、いても立ってもいられませぬ。お母さん、この岡圭一 T シャツを着てもよ。え、ここで何が恥ずかしいのですか。でも花香さんがおっしゃるなら、このグッズには花香さんが入れてくれたファンク、おや、ナンバーが空欄になっていますね。え、そんなのあるかな。まあ私の輝かしいナンバー1に比べればね。岡さん、扉があるよ。い
見たところ普通の扉です。ねえねえ、扉が開きません。見て、数字を入力するところがあるよ。正しい3桁のナンバーを入力すればロックが解除される。そうすれば次の部屋に行ける。すごい、ヨカさん。そうですか。このロックには正しい3桁の数字を入力しないといけないんだよね。でも数字なんてこの部屋にはなかったよ。花香さん、どういうこと？今まで調べたものの中に数字があるということです。数字に関連するものなんて何もなかったじゃない。この部屋はすでに調べ尽くしていますから、持っているものを調べてみましょう。でもナンバーは空白だったんだよね。逆にロックナンバーの数字を導き出すには、こうして明らかに怪しい水を T シャツとタオルにかければ。あ、数字が浮かび上がってきた。すごいすごい、おかさん、どうしてわかったの？決め手はこのメモです。意味不明に思えるメモですが、ペットボトルの水をかねさっき水を残しておいてよかった。飲み切ってたら積んでましたな。浮かび上がってきた数字は23と5。会員ナンバー5とはなかなかやるな。この数字を扉のロックに入力すれば。なになになに、なんだ、なんかブツブツ言ってます。近づいてくる。 やばいんじゃないの、お母さん。そう言われましても。いや、こっち来ないで。はるかさん、はるかさんに近づけろ。ねっはー、お母さん、お母さん。一瞬気を失っていた。いや、来ないで。確か助けて、お母さん。よし、へん。お母さん、大丈夫？とっさに花香さんのマイクスタンドで殴ったから。それにしてもこの男、花香さんのマイクスタンドが、え、花香さんの大事なライブトークか。そんなのいいよ。この時一応気にしないで。お母さんが助けてくれなかったら花香どうなっていたかわからないよ。申し訳ない。次の部屋に行こう。この殺人鬼が起きてきたら危ない、はい、この人は本気で私を殺す気だった。ピン子ちゃんが言ってた囚人には命の危険があるっていうのは、これは人ではないようです。え、先ほど組み合った時に分かりましたが、どうやら機械のようです。ロボットってこと？はい、アトラクションを構成している装置の一つということになるでしょう。はい、すごい技術力です。危険であることには変わらないんだよね。そうですね。それじゃあお母さん、これからも私のこと、あなたからのお、ね、だじゃあ扉のロックを解除しよう。開いたね。やりましたね。先を急ぎましょう。お母さん、さっきはありがとう。なんてことはありません。花香、感動したよ。ファンの人たちはみんな花香のこと好きって言ってくれるけど、お母さんみたいに体を張ってくれる人は初めてだった。ねっ、私はファンクラブの会員ナンバー1番の男ですよ。つまり親衛隊。花香さんをお守りするのは当然のことです。この先何があろうと。親衛隊なんかじゃないよ。ちょっと言葉が過ぎましたね。お母さんは、ねえ、ねえ、こ
これからも花香のことお任せあれ。我々ファンは花香さんのことを愛してます。たとえ命に変えてもね。部屋の前に着きましたぞ。この扉を開けたらスタートだね。進まなければ始まりません。行きましょう。ここは見覚えがありますか？東京アイドルステージの控室だよ。めめ、そうなのですか？そっか、岡さんは控室には入れないから知らないか。権利はあると思いますがね、私レベルになれば。そうだね。ここもさっきと同じように私が使ってる時の控室そのままだと思う。このゆるキルランドの運営者はどれだけ花香のこと調べてるのよ。花香さん、ゆっくりしていたらさっきのように殺人鬼ロボットが押し入ってきます。そうだね、急ごう。ご安心ください、花香さん、この岡圭一がついています。さっきと同じように全体を探索しま…めめ、テレビが勝手につきましたぞ。何か流れ始めた。はあ、疲れた。え、これは花香さんですか？何これ、毎週ライブとかほんとやってらんない。お疲れ様。っていうか最近の客金払いが悪くない？まあね、新しい衣装にしなかった花香も悪いけどさ、じゃあ金使うのは義務だろ。っていうかこっちはキモい客にすり寄ったりしてるんだから。まあ相場があるからね。なあ、くそ、手洗いて。何これ、知らない、花香こんなの知らない。でも岡さんみたいな熱心なファンもいるじゃん。いつも後ろで腕組みしてライブを見てるけど、お金はしっかり落としてくれるし。わ、私の話。岡さん、耳を塞いで。目を、あいつプロデューサー気取りで上からアドバイスしてエツに浸ってるだけでしょ。一定数いるんだよね、求めてもないのに。あ、聞いてねーっつーの。見てるだけ聞いてるだけのやつが一丁前に批評すんじゃねえよ。あー、こっちがアドバイスありがとう。本当はうるせえ、黙ってろ素人。花香さん言い過ぎだよ。今日もあいつ後ろで腕組みしてたっしょ。たまに首をかしげたりしてんの。うざ、何様だよ。でもどれだけ我慢しても、何を犠牲にしても。そうだね、無理だと思ってんでしょ。いいわ、誰にバカにされてもこんなところで終わってたまるか。あー、でもやってらんない。いいない、いえ、何これ、花香知らない。でも映像の加工とかじゃないですよね。現実に東京アイドルステージの控え室であったこと。え、演技だよ演技。本当は秘密にしなきゃいけないんだけど、こんなアイドルは嫌だっていうコーナーらしいの。演技しろって言われて、マネージャーがどうしてもって言うから。ほら、岡さんも喜んでくれるでしょ。今はこんな状況だからお蔵入りになったみたいだけど。テレビで私の名前出しますかね。まあいいじゃない、どうせ放映はされないんだしさ。とにかくアトラクションを早くクリアしよう。一つ目の部屋と同じように全体を探索するんだよね。そうだ、きっとあれは作り物だ。私は花香さんを信じるだけですが。椅子があります。あまり新しいものではないようですね。穴でも塞いでいるのでしょうか。それは東京アイドルステージでもそうだったような気がする。あんまり儲かってなかったのかな。化粧鏡、ライブ前にここに座ってメイクするんだよ。どうしたの花香さん、知ってますか？何？こうやって鏡面に指を当てます。うん、それがどうしたの？鏡に指を当てれば当然ながら指が映ります。その鏡は、え、岡さんの指、確かに指と指が触れ合ってるように見える。
ていうことはこれ、向こう側に空間があるようです。盗撮とかされてるかもしれないってこと？もしかしたら本当の東京アイドルステージの方でも。どうでしょう。あー、気持ち悪い。割りましょう。ここにあるパイプ椅子を使います。うん、はい、割れました。めめ、中には小さな空間があるだけです。じゃあそこにビデオカメラとかがセットされてたのかな。ここには紙がありますね。225、さっきと同じようにどこかで使う数字かもしれません。ここはどうなってるのよ。ゆるキルランド用に変えられている部分もありそうですから、東京アイドルステージの控室も同じようになっているとは限りません。それに安心してください、私はネットにアップされている花香さん情報はくまなくチェックしていますが、盗撮動画など見たことがありません。ならまだいいけど。新聞があります。特に変わったところはないかな。これは一面を見てください。あ、これは冤罪事件もあったものです。しかも私のこと居合わせた男などと、ファンクラブ会員ナンバー1の男。あ、本当だよね。岡さんはストーカーに襲われている花香のことを。その岡さんを花香が刺すわけないよね。全くです。私は花香さんのライブ後に帰宅しようと。うん、今日も花香さんのライブは最高だったな。むむ、あれは花香さん。花香さんはライブ終わり、もしかして帰りの路線が同じだったのか。いかん、このことはアイドルとファンの一線を越えている。本当にたまたま知っただけだった。自分には分別がある。これだけなら何も問題がなかった。後日ライブ終わりにファン同士で、また別の日のライブ後、私はファンたちの定期会合に出席した。そこであろうことが花香さんに熱愛の疑惑が上がっていたのだ。会合に出席していた A 氏はその証拠となる写真も見たという。 A 氏は私ほどではないにしろ花香さんに多大な入れ込みをしている。その時の A 氏は普段の温厚な人柄からは想像できないほどに興奮していた。しかし私はそれを一生に付した。アイドル道のど真ん中を行く花香さんが熱愛などするわけがない。興奮する A 氏をなだめたのは、少し前から会合に参加するようになった。私はほとんど会話をしたことがないが、近頃 A 氏はこの女性と懇意にしているそうだ。アイドルを応援する者として、私は自分自身にも恋愛禁止というルールを作っている。そこが私と A 氏のファン力の違いである。そうして会合が終わり、私は自宅に帰ろうと電車に乗った。マジで？メメ、それひどくない？もう着くからすぐ行くね。電車で電話とはマナーがなっとらんな。降りていったか。メメ、A氏ではないか。でも彼は違う路線のはず。降りたぞ。うん、いや迷う必要はない。何もなければ何か後をつけよう。小さなアパートだ。 A 氏はアパートの前に隠れるようにして立っている。何をしている？かくいう私も隠れているが。あれはまずい、隠れろ。ここが花香さんのアパートだと。いかいかん、こんなこと知ってはいけない。ファンが超えていい一線では。A 氏はもしや花香さんと付き合っているなんて。そんなわけあるか。何を言っているんだ私は。へい、花香さんはプロのアイドル。何を疑る顔か。じゃあ A 氏は何を。ややっ、 A 氏が花香さんを後ろから押し込んで部屋に入ったぞ。どういうことだ。行かねば。状況が飲み込めなかったが、私は行かねばならないと思った。
エシ、花香さん。そうだ、花香さんを組み伏せて、すでに花香さんは何度か殴られたのか。花香さん。花香さんはエシに口を押さえられながら恐怖の表情を浮かべていた。私を見るその人には助けを求めているのではないと感じた。エシはあのことか。そしておそらく花香さんは死んだ。だからどう考えても花香さんのピンチだ。死んでいた。私の進化が発揮される時だ。やめたまえ。とりあえず叫んだ。そしてキッチンにあった包丁が目に入り、調理をしなくて英氏は諦めると思った。しかし英氏は持参してきたのであろうハンマーを手にして、思わず包丁を突き出したが、彼を止めることはできなかった。しかし私はハンマーで殴られて気絶してしまった。それをしばらくして、目覚めると、なんと私の腹に包丁が刺さっていた。花香さんの腹に刺さった包丁を、花香さん、行きません。包丁を抜くと血がいっぱい出て死んでしまいますぞ。包丁はそのままで。そっか、大丈夫。お母さん、なんとか。そうだ、英子は。英子は傍らで血を流して死んでいる。それにしてもなぜ包丁が私の腹に。彼は自分で引き抜いたの。私が鎌を刺したのか。まさかか。こんな卑劣な真似をする男だとは思っていませんでした。止めようとしたんだけど、ごめんね。この時私は花香さんとの間に、しかし二人はあくまでアイドルとファン、超えてはならぬ一線がある。英子を刺してしまったことで警察に事情聴取もされたが、しかし私は不思議に思っていたところ、花香さんは逮捕された。英子を刺し殺し、私を刺したという容疑だ。状況が全く誤解、冤罪。花香さんは何も悪くない。英子を刺したのは私で、花香さんは英子に刺された私を助けてくれようとしただけだ。花香さんの冤罪を晴らすためなら私はそう。どうしたの、お母さん。いえ、お菓子があるよ。花香さんは甘いものに目がありませんな。開けてみましょう。何やら紙が入っています。どれどれ。花は二度刺す、どういう意味でしょうな。さあ湯沸かし器がありますね。これ便利なんだよね。でも中に入れる水がありません。があります。開けてみましょうか。大丈夫、何か飛び出してきたりしない。念のため花香さんは下がっていてください。冷凍庫と冷蔵庫があるようですが、いきますよ。せーの。とボトルに入った水と、あれ、氷の中に何か入ってるよ。箱でしょうか。でも氷の中なので触れることもできませんね。割っちゃえば。えいってか。万が一中の箱が割れると良くないかもしれません。かといって溶けるのを待っていては殺人鬼が入ってくるやも知らず。じゃあ早く溶かさないと。ところで花香さん、このペットボトルの水を。お母さん、やたら水を飲みたがるけど。喉が渇いている。ちょっとだけね。ありがとうございます。なに。花香さん、この岡圭一。どうしたの。この水を沸かしてお湯にしてかけることで、私がネットで得た知識では氷を溶かすには炎で炙ったりするよりも。なるほど。でもお湯はどうやって作るの。湯沸かし器でお湯を作れます。お母さん、どんどんアトラクションも進めちゃうね。危ない、また水を飲み干すところだった。じゃあ早速お湯を沸かそうよ。はい。いくらいの量の水でしたな。ちゃんと残しといてよかった。え、今なんて言ったの。
いえいえ、解けましたぞ。箱を開けてみます。紙が出てきたね。何何何でしょうね。ここはどうだ。こっちは何かあるか。岡さん、どうされましたか。メーターが、え、殺人鬼メーターがゼロになっちゃった。なんとかって言ったってこのバイフェイスで。早く岡さん、ま、待ってください。荒川さん、ね、岡さん負けるか。一輪花が公式ファンクラブ。そうですね、残りの謎を解いて脱出しましょう。開いた。残りの部屋は、うん、どうしたの岡さん。花香さん、なに。私信じていいんですよね。さっきのテレビに映った映像もそうですが、いや、我々ファンに嘘はついていないですよね。もちろんじゃない。花香、みんなのこと大好きだもん。わかりました、花香さんを信じてます。行きましょう。ついに3つ目の部屋の扉まで来ました。いよいよ最後の部屋だね。開けますよ。これゆるキルランドの運営は私たちのことを本当によく調べているようですが、隠し立ては何もできない。何なのよ、何がしたいっていうの。意味わかんない。まあ驚くのも無理はないですが、私たちは謎解きをしなければここから出られません。もうやだ。正面に扉があります。まずはこれまでと変わらない扉に見えますが、ロックナンバーを入力するところがありません。じゃあどうやって解錠すればいいの。まだわかりません。ねね、どうしたのこの扉。それって向こう側から人が見てるってこと。これはカメラのレンズではないでしょうか。え、なるほど、予想の域を出ませんが、多分この扉だけではなく、何のために。凛子城や運営側が私たちを見張るためと考えれば、もし大量に仕掛けられているのだとしたら、その目的は撮影でしょう。撮影？何かおかしいと思っていたんです。こんな大掛かりな施設で私たちだけのためにゲームをし、きっとテレビ番組のように私たちが苦しんでいるのを見て楽しんでいるのでしょう。昔から公序良俗に反する映像というのは高値で取引されます。盗撮映像、スナッフ、このゆるキルランドで同様のことがされていてもおかしくありません。苦しむとしたらそれは囚人である花香。花香は分かりません。でも私たちにできるのは与えられたアトラクションをクリアすることだけです。頑張りましょう。このポスターは勅使河原祥子、多人数アイドル全盛期の時代に颯爽と現れた伝説のソロアイドル。正統派をど真ん中で行くスタイルがソロアイドルの時代へと世間を回帰させるきっかけと。岡さん、急にめちゃくちゃ喋るね。しかし活動期間はたったの2年半。ポスターがここに貼ってあるということは、花香さんは。そう、翔子ちゃんは花香の憧れの人なの。いつか一緒にステージに立つことが夢だったけど、翔子ちゃんは引退して消息不明だし、夢は叶いそうもないね。ふん、そんなことはありません。お、岡さん、翔子の顔を見て顔を突き合わせて言ってください。花香さんは自分の曲で歌ってるじゃないですか。諦めるなんて柄じゃない。メイクアチャンス、掴み取れ私の世界を。岡さん、
花香さんが諦めたら花香さんの歌に励まされた我々ファンは迷子になっちゃいますよ。だから諦めないでください。ありがとう。あれ、どうしました？岡さんが剥がしたポスターの裏に。おお、これは発見ですね。ほら花香さん、諦めなければ道は開けるんですよ。本当だね。こんなところに包丁が落ちてる。花香の家にあるのと同じに見えるけど、でも花香はちゃんとキッチンにしまってるもん。あまりにも無造作に置かれていますね。調べてくれと言わんばかり。拾ってみましょう。どう？何か変わったところはある？いえ、特には。事件があった時、花香さんの自宅で目覚めると、最初は何が起きているかわからなかったが、だんだん実感と痛みが湧いてきたんだ。身震いなんかして寒いの？いえ、他を探しましょう。貯金箱です。花香の豚さん貯金箱、地道にずっと貯めてたから結構な額になってると思うんだよね。花香さん、振ってみましたが中でカサカサ言ってるだけですぞ。500円玉とかたくさん入れたのに。さすがにお金までは再現しなかったのでしょう。ふん、これ見よがしにハンマーが置いてあります。え、でも開けるのはまだ先と思ってて。きっとこれは花香さんの貯金箱とは別物ですよ。うむ。じゃあ行きますよ。豚さんが粉々になっちゃった。紙が入ってます。1111。またヒント？おそらくはまた後で必要になるでしょう。花香のお金はどこに行っちゃったんだろう。もし無罪放免になれたら真っ先に確認しなくちゃ。花香の豚さんが。リモコンが落ちています。あ、それはテレビのリモコンだよ。特に変なところはありませんね。疲れたの？ここまで岡さんに頼ってばかりだったし。花香が探すから少しだけでも休んで。ありがとうございます。どうしたの？花香さんは。泣かないでよ。花香さんはこんな状況にもかかわらず、むむ、この尻に感じる気配。花香さん、このソファ。まあ花香のソファじゃないし。行きます。そりゃそりゃ。何か出てきた。箱、開けてみましょう。おや、紙です。きっとまた攻略のヒントですよ。本当？なんて書いてある？は？ちょっと意味がわかりませんね。ドッグとフラワーは犬と花。もしかしたら意味なんてないんじゃない？というと？わかんないけど、文字と数字の対応になってるみたいだから、どうやって対応するかってことが。取り急ぎこの文字を使うところもないようです。探索を続けて必要な時にまた考えましょう。テレビですね。花香さんは普段からテレビはあまり見ないですよね。花香はアイドルが出演する番組しか見ないよ。あとは DVD で自分のステージを見て改善点がないか考えたりしてるかな。さすが花香さん、努力家ですな。ファンは花香さんのそういう頑張り屋なところが大好きなんですよ。おや、このテレビスイッチが潰れているようですね。え、そんなはずはないけど。でも確かにこれじゃスイッチが入れられないね。これで電源を入れられるでしょうか。でも今テレビを見る必要ある？いえいえ、謎解きでは与えられたものはくまなく調べるのが大切ですから。参ります。こっち。あ、無事に電源は入りました。あれ、テレビの放送じゃない。これはロックナンバーの入力画面ですな。すごい、岡さんの言う通り。ねはは。でもこのロックナンバー、映像ですが、まるでダイヤル錠のようですね。それに通常ダイヤル錠は数字が刻印されているはずですが、3列のダイヤルになってるね。ふん、てっと。それでは会場に取り掛かりますか。あ、開いた、開いたよ、お母さん。この3つ目の部屋で得た数字は全てアルファベットを指していたんですね。1なら A、
2なら B、 3なら C。 法則を知っていれば大したことはありませんでしたな。全ての数字を合わせてアルファベットに変換すると Midway Love Hanaka。 我々Hanakaさんのファンの間の合言葉です。この問題を作った人物もなかなか気が利いておりますな。ありがとう。きっとみんなの愛の力のおかげだね。あれ、テレビの画面が、何か映像が流れるようです。あ、ハナカの部屋。いや違います。これはあの日の、なぜこんなものが撮影されているんだ。嘘、盗撮されてたの。でも警察はそんなこと言ってなかった。A氏が押し入ってきた。ハナカさんと揉み合っている。この後来た。私はここで A 氏と格闘してそばにあった包丁で脅すつもりが、死の胸を突き刺してしまったんだ。ハンマーで殴られて気絶したから。ああ、気絶した。ここでもっと私がしっかりしていれば。あれ、 A 氏の体から、まさかこの時点では A 氏に包丁が刺さっていなかったのか。じゃあ花香さんが危ない。私が A 氏を刺していないなら、 A 氏と花香さんが揉み合っている。花香さんが私の取った包丁で A 氏を刺した。そんな、 A 氏を刺したのは花香さんだ。それじゃあ私は手間なかった。だったら A 氏は起き上がらない。どういうことだ。映像が終わる。はるかさん、私には理解できなかったですよ。扉が開いたよ。はなかさんが逮捕されたのはストーカーである A 氏に対する殺人と、嘘でしょ。冤罪だと言っていたじゃないですか。映像からしたら、はなかさんの容疑はまるっきりそのまま真実じゃないですか。いいじゃん、そんなことどうでも。どうでもよくありません。それはまさか岡さん。違います。答えてください。何が真実なんです。花香さん、映像が加工されているんだよ。映像が加工されているような怪しいところはありませんでした。僕がにしか見えませんでしたよ。どういうことか教えてください。自をしている場合じゃないでしょ。早くしないと殺人鬼ロボットが来ちゃうよ。怖い、私死んじゃうかもしれないんだよ。お母さん、ね、いいからクリアしよう。いやダメです、ちゃんと。何も聞かないで、私のこと本当に大切に思ってくれてるならダメです。そんなことを言っても、ようやく頭の整理がついてきた。私を殺そうとしたんですか。この私を、あなたに身も心も捧げてきた岡圭一を殺そうとしたって言うんですか。違うよ、そんなわけないじゃない。違うと言うならちゃんと話してください。私はさっきからそれしか言ってないんですよ。とにかく違うったら違うの。否定してくれるだけまだ救いがありますね。そうか、そういうことか。ダメ、これ以上。花香さんは本気でトップアイドルを目指していた。アイドルがストーカーに襲われる、それだけでも、でもファン同士が争って勝手に殺し合ったことにすれば、そこまでセンセーショナルにすれば、考えようによってはむしろ宣伝になる。違うよ岡さん、何を言ってるの。だから花香さんは気絶している私をも殺そうとしたんだ。やめてよ、そんな物騒なこと言うの。岡さんは花香の
の一番のファンでしょ。だったら花香のこと、そんなことするわけないって信じてよ。このままじゃ花香はこのゆるキルランドで殺されちゃうよ。おかさんが助けてくれないと。お願い。他は放心状態で使い物にならない。自分で何とかしないと。このハンマーで。この顔は兵士。アトラクションのために。まさかこのロボットの顔。嘘をついていた花香さん。だから花香さんしか狙っていなかった。オーカー、オーカー、なんとかしろ。首が。こんなところで。ちょうど花香、花香、運よく電気系統を切断。いかん、呆然としていた。大丈夫ですか。大丈夫ですかじゃねえだろ。え、私を守れねえならお前のいる価値は何なんだよ。どうしたんですか。うるせえよボケ。私のこと愛してんじゃねえのかよ。じゃあ守れよ。つうか死ねよ役立たずが。ひどいですよ。はーい、お疲れ様でした。これにてホラーマンションはクリアです。ビンコ、ビンビンしてしまいました。少々の禍根は残したかもしれませんが。それでは扉をくぐってください。私はその先でお待ちしておりますよ。